沖縄さん。え、おお、もずく酢来ました。やったね。さっきのなめろうと長崎に続いて、さらに何か九州沖縄地区から。じゃあちょっといただきます。生姜なんですね。生姜入れんのかな、もうわかんない。もずく酢だからね。三杯酢でちょっとくる、うん、ここのオリジナルなんじゃないですか。そうですね、美味しいですよ、多分。いただきます。はい、歯ごたえ違うでしょ。うん、生姜合いますね。ほら、うまい。生姜が合う。何の感じなんですかね、それ。ムーンにフィットです。あ、なるほど。死体がしたくねえかっていう話を言って、死体っていうから冷めたら。うわ、トゥルンとしたんですね。おいしいね。うん。うん、やっぱこう夏はこういうさっぱりしたのでそのものをなんつうのなんだね。ところてんとかなんか思い切ってくれてあげるときありますもんね。思いのほうが難しかったんだけどな。美味しい。美味しい、美味しい。夏らしい。まあ、結果何食ってもうまいなって言うんですよ。はい、じゃあ美味しい。なんですかこれ。パティシエいるんかな。パティシエいるな。イカシエが。イニシエの。イニシエの。川越さんもびっくりびっくり。この使い方があったかっていう。これ面白いよ。でもこのあれじゃなくて、どこのイカですかこれ。日本海。ああ、日本海の荒波をイメージしてるんじゃないですかこれ。マヨが。この、うねりですよね。ますます嫌われる。自分いいイカですね、これ。ピンピンですね。ピンピン。ムッチムチですよね。夏だなぁ。あ、まさか。あ、ちょっとこう。デコレーション追加。ちょっと。やったね。ああ、いいね。よし、じゃあ、いいか。イェーイ。よし、じゃあ、ありがとうございます。じゃあ、ちょっとこの、分厚いとこいいかな、これ。エスカレートするのかな、これだけじゃ進まない。もうちょっと濃い豚しないとダメだってなんのかな。これいいでしょ。もうね。全般的に素材がいいから甘いね。甘い色があって甘い色があって、甘いで片付けていいの。甘い色なんてあんの。甘くはねえだろ。甘いわけねえ。甘いわけねえ。支援なんかでも飲みましょうっていうのはすごく終了だけども、それすぎたら進まなくなっちゃうからね。あ、いや多分甘い。甘い甘いのかな。たった一夜でこんなに激変する。でもこんなに、こんな柔らかい？ねえ。いや、あのよ、一夜っつっても日中天気の時に干すだけなんだけど、次の日になったらスルメンなんだと思う。ああ、カピカピなんだ。あの、気づいたよね、そんなね。でも干物ってうまいでした。ねえ、なんでも。た生で食う旨味成分すごく凝縮された感じしますよね。出るんだよね、あれみんな。グルタミン酸っていうの、なんですかこれ。あ、もうこんな贅沢していいんですか今日は。むつバグにいいっすか。ダメですよ。全然ダメなんですか。もうちょっと眺めます、眺めようよ。めでるんですかまだ、うん、じゃあちょっと乾く前にお願いしますね。閉店までこのまま見ていいよ。すごい立派な。あららららららら。もう初めからそれだけのものを期待してから言ってるつもりなんだって言うんだけど。あれ食ったって俺今。とろけだ。なくなった。なくなった。なくなった。うまいね。小芝居うまいね。そんないっぱい溶けるのって。あれ？すごい少ないの。で、あれやっぱりそれだけ。え、食ったっけ？食ったっけ今？今食った。そうやな。記憶に残んねえのはまずいだもん。おじいちゃん飯食ったみたいな。口の中に入れた瞬間、さっとこう、なんかウニが海に戻る感じ。なんかもう俺の中の海に。分かった。孵化したんだよ今。パーって孵化したよ今。孵化した。これはうまいね。さっさともう一切れ。何寝たとこだ。いいウニだな。早い早いうち食った方がいいよこれ。本当に。いやいいね。うん。あ、じゃあ。いや。チュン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 って言ってください。チュン。まだ勤められない。
菜鶏のレバーなるものを出してみました。やっぱね、はい、土曜も近いし、そうですね、うなぎは手つけたいけども残念ながらないで、うなぎの肝は売り切れということで、そうですね、あんまりねえと思うんだけど、まあ、レバーでこう鶏レバー、鶏レバーだと鶏レバーあるんじゃないのって言うんだけど言いますよ。もし話をせんのかな、サイサイドリ、なんですかサイサイドリ、わかりません、ググりますかこの間に皆さんググってください。はい、いきます。そういうのいるの？いるのかな？そうじゃね。なんかこういい脂の感じですよ。そうそうそう。そうレバーと肉の部分が半々くらいやってるんで。ある。これはそれを感じた。サイサイ鶏って何？ねえ。ググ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 グ、あ、うまい。はい、サイサイドリ。待って待って、俺の人間いっぺんできた。それが強すぎない。だから。いやいや、本人としては。その名前が俺の嫁になったんだって自慢よ。アイサイト。どういうことだよ。これ打ち込んだ方が早いパターン。違う。まとまつや遅えよ、逆にねえ、その連作結果出るまで連遅えよ、これはサイサイ鶏の出た、連作早い、悔しいな。ここでサイサイ鶏の速報が入ってきました。はい、何ですかサイサイ鶏。サイサイ鶏、産出国日本。あ、日本、岩手県。おお、いいですね。品種ホワイトコーニッシュホワイトプリマロック。なんかちょっと上品な感じですよね。鶏肉独特の匂いを低減するため、動物性タンパク質を原料としない飼料で育てている。植物性のあったかいを作った方がいいな、これ。混じり気のない味、混じり気ないね、うん、正直な味ですよね、うん、これいい、進む、イカって無防備ですよね。あ、だってこんなさばきやすいものいますか。ウニとかだったらトゲあるでしょ。海だったらツルツルだよ。でもツルツルだけが頼りなんですか。あとは真っ黒いあ、炭がね、炭もありますよ。でも上がったら関係ないでしょ。だって上がってからなんかもう無理でしょう。だって海の中だと目つぶしですけど、うん、いや上がってから、上がってからだったらもう、あ、そんなことは想像できないですからね、うん、まさか心配はいいよ、まさか釣られるとは、うん、っていうことですよね。間違いはないね、うん、間違いないね。うまいな。佐々木さん、髪伸びましたね。よろしくお願いしますね、無駄に伸びてますよね。大丈夫ですか、そんな、なんかちょっと往年の江口洋介ぐらいまで来てますけど。でも一つ屋根の下でぐらい来てますよ。でも残念ながら、昔も挑発だったんですけど、はい、まさにそのリアルタイムの一つ屋根の下、うん、あね、そこで挑発にしてる輩が多いじゃないですか、やっぱり。なんか、でもまあ、無造作に伸びればね、バーッと伸ばしてる輩が多かったわけです、はいはい、でもそこで、二分するわけですよ。二分するんです。あら、まあ、単純にその顔のビジュアルですよ。まあ、基本的にイケメン、うん、イケメンは男前であったらえぐちゃん、あんちゃん、あんちゃんって言われるわけですけど、まあ、残念ながら私は金髪あんってこう言われるっていう、その残念な、なんで残念な感じになるわけです。残念、リングじゃないですか。ほんのんビグって全然わかんないですけど、まあ、初めてしたんですけど全然したんですけど、ひどかったね、まだね。まあ、残念ながら金髪さんラインだったんですよね、私はね。
本当はえぐっちゃんを目指したんですね。その時だってもう黄色キャップ買いましたもんね。あれでもよ、ギリギリだよね。ギリギリっすよね。あんなん似合う人いねえよね。あんなんもだって、うん、本当だって切りっぱじゃん。必要ねえもんね、あんなね。切りっぱで、あれ本当えぐっちゃんだから、うん、成立したんですよ、あの挑発は。まあ、しょうがないね。しょうがないね。次行こっか。はい。あ、もうネオンが消えちゃった。いやちょっと安かったですよ。ねえ、うん、びっくりしましたね、うん、なんかウニのようにとろけるような値段でしたね。わかんないけどね。すいません。こちらは何ですか。模型の店パーリーピーポこれやってますか。まだ今日残念ながら閉まってますよね。あ、でもまだご健在で。ええ、あの閉まってるというかご帰宅です。なんですか、ええ、よし、じゃあ今度来ましょう、ええ、あ、ちょっとおばあちゃん出た。これはあれじゃないですか。満月いいね。いや、満月ではないね、これ。あ、違う8月ぐらいいますね。あ、じゃあ、まあ、でもこれカメラで撮る分には満月でいいですね。満月です。満月ピーポー。うん、あれね。よし、じゃあ次